いやー久しぶりやね。前回いつやったのかな？9月17日、今10月25だから、まあ1ヶ月ちょいぶりぐらいですね。何やったっけね、前回ね。そんな大したことはやってないと思うけど、どこまで、長島を落としたんだっけか。そうだな。伊勢攻めをやってる途中ぐらいか。よしよしよし。ねえねえ、相変わらず可愛いの。でも、いや、今何やってんだ。表情まで42。特に何もなしか。じゃあ、やるか。いかん、久しぶりすぎて、実況の感覚すら忘れてる。うまいこと喋れてないぞ。建築2か。で、弁舌3。そうだね。で、軍学3、弓術3。そうだ、前回の、ちょっとね、建築はひどかったな。もう建築が下手すぎるっつうことで、もうね、バカだの、アホ死ね、クズ、包茎、脳欠損とかね。まあ、いろいろと罵倒コメを いただいたんですけども。そう、なんかね、ちょっといいアドバイスをいただいて、十字キーでやったらっていうコメントもあったんですけど、その十字キーで、その一周目やった時にね、全然ダメで、で、アナログに切り替えた結果またダメだったんですが、その R2 を押しながらの十字キーっていうね、ちょっと新しいアドバイスがあったんでね。で、ソートしろっていうのは、ソートはね、ちょっと素で忘れてたわ。ソート使っていきます。じゃあ、ただつぐにね、ただつぐに教わろう。14歳に建築を教わるのか。ちょっとそれはどうなの？ね、14歳っつったらもう中学生ぐらいの人に教えてくださいっていうのはちょっとどうかと思うけど。じゃあちょっと、これやってみて、アドバイス通りにやってみてダメだったら、ちょっと設定で建築のミニゲームを自動にしようかな。ちょっとさすがにやってられんからな、この下手くそのまんまじゃ。やっていこう、とりあえず。試してみようじゃないか。おお、スルッと動くね。スルッと動くじゃない、これ。これいいぜ、おい。これは、マジか。全然知らなんだ。こんなのがあるとは。へえ、スルッと動くようになるんだ。まあ、それでもちょっと、下手なのには変わりないかもしれんが。まあ、かなりマシになるでしょうよ。せめて上出来ぐらいは取りたいもんだね。で、これで、その、コントローラーがなんか変な感じに動くっつうのも、また原因ではあったんだけど、とりあえずこの、穴が確定してるやつから入れていった方がいいな。で、これでしょ？お、いい感じに、あ、間違えた。いい感じにいきそうなんじゃないか？で、これを一番下に入れの、おい、いける。おいおい、結構余裕なんじゃないか？これで、おお、完璧！すげえ！アドバイスくれた方ありがとうございます。いいぜ、R2 プラス十字キーだな。わあ、建築で完璧取ったの初めてだ。2周目にして初の完璧を取りました。はあ、感動した。どうしよう。もう一回やるか、調子に乗って。まあ、建築上げといた方がいいよな。今3にも上がらなかったし。じゃあもう一回やって、表情ってとこだな。よし。じゃあ、技能指示で建築。いやー、いいなー。ちょっと、嬉しいんですけど。あ、めっちゃなんか吹いてしまった、今。よし。ちょっとさっきのはまぐれっぽく見えてくるな。まあでも上出来いったから大丈夫でしょ。あ、最後ギリギリで1個押し込んだんだけど。よし、3。あー、掘り割りか。これあんまり、あ、その他か。ん？何これ？あ、技能じゃないわけね。あー。おー、掘り割り。これなんか意味あんのかね？持ってたら得するんだろうか。ああ、まあ、とりあえず、建築なんとかなりそうだな。光が見えたな。じゃあ、2日休んで、表情行こうか。長吉よく来るな。茶席。また茶席バトルか。箸姫を使ってきた。ちょっと可愛らしい名前だな。箸姫か。よーし。じゃあ、休養して。よし。
上洛か。そうだね。伊勢志摩攻略をして、そうか、あ、そうだそうだ、浅井長政と同盟結んだとこまで行ったよな。そういえばそうだ、もう上洛の戦略に入ってるわけだ。で、今回は合戦、あの通常、まあ、これは何も言わないでいいでしょう。うん、あ、そう、今合戦で思い出したけども、あの、結構前からチラチラ見かけてたんですが、あの、俺は合戦を合戦っていうね、読む件についてね、まあ結構1週目の頃から指摘はされてたんですが、どうも苦手なんだよな、声音っていうのかな。合戦は合戦って言っちまうな。まあ正しくは合戦らしいんだが、あれ、あ、そうでしょ、勝家か。ついにもう信長様出てこなくなったか。まあまあ妥当だろうな。まあ方言的な問題かもしれないですね。まあ個人的な問題だろうけどさ。まあアボカドをアボガドって言ったりね。まあ自転車は自転車だよな。基本なんか濁点つけるんだよな。で、アボカドはみんなアボガドって言ってるよな。あ、ちょっと久々に庭さんいるじゃん。光秀はまあスタメンになっちゃってるけど完全に。どうしようかな。とりあえずは、気合を貯めていかんとな。特になんか増えたっけか。特になしか。まあ、今回も常温爆破を狙っていくっていう感じでしょうね。よし。で、まあ、そうだな。結構俺の地域は濁音が多い感じはするな。まあ、九州の方の方言。でも九州北部の方言って濁音より静音の方が多いみたいな話はどっかで見たけど。どうなんだろう。あ、援軍来た。早いな、援軍。どうだろう、北畑からの援軍か。まあ、大したことはなさそうだな。お、神戸か。そうだな。まあ、まだ神戸家が元気な頃か。あの津の戦いと。あー、つか、川があるから、そうだな。やっぱ水軍を覚えないと、この川を渡れたりしないのかね。どうなんだろう。備え大将。お、神戸智盛。一人か。これ神戸、まあ、神戸って読む人もいるけど、まあ、神戸でいいんじゃないか。あ、これうちの援軍か。敵の援軍、あ、こっちか。あー、熊野水軍か。そうか、そうか、そうだよな。熊野水軍はまだ伊勢だから、そりゃそうなるか。久喜義孝いるな。多分、そしたら久喜義孝を仲間に引き込むイベントとかもあるんじゃないか。水軍ないとダメでしょ。おー、ガンガン出るね。ちょっとね、野戦でも一応、訓行立てておきたいからな。でも、野戦ちょっとね、見ててどうなんだろうって思うな。見てて面白いのかな。どんどん入っていくな。こう、カットの仕方が難しいんだよね。戦闘シーンは。どんだけカットすればいいのかわからんっていう。特技なんか使うか ?6 あるし、まあ、剣士しかないから、剣士使っとくか。よし。よし。俺が動くところだけ見せればいいかもしんないな。他が動いてるところをカットしていく感じか。で、なんか、水軍がなんかすげえ一列になってきたんだけど。なんか日本海海戦みたいなね。どうしようかな。半兵衛と隣にいるし。じゃあこの備え大将狙っていくか。よし。どんどんね、こう、援護射撃が来るからね。逃げられたな。どうしようか。とりあえず、こっちにいる、あの、義高に関してはもう手が出せねえから、そうだな、予算寺の方狙っていくか、まあ、こっちに上陸してるやつを狙うか。だな、どうしよう。街道沿いにいるのはちょっとあれなんだよな。どうしようかな。まあ、こっち行っとくか。特にやることねえな、なんか。山岳地帯で動きは取れないし。なんかあっちが倒れそうなんだが。あ、軍団、おいおい、もうとっくに引っ込んだものと思ってたらいるじゃねえか。これは狙い目だったか。まあ、しょうがねえな。こっからじゃ何にも届かん。あ、まあ、こいつを普通に撃っとくか。全然活躍できてない。野戦。おいおいおい。おい。徳川家かよ。はは。ああ、終わっちまったな。うわ、なんもしてねえわ。いかん、完全に光秀に負けたな。行為。
わ、クールキャラかよ。気取ってんじゃねえよ、光秀。いかんな、今の。ちょっと、全然見逃してた。大将いたのか。ちゃんと見ときゃよかったな。まあ、いっか。うん。もう、雨ごけ終了か。うん、ガッサンとダジョね。まあ、これもお決まりのイベントだから、いいでしょう。まあそうだな、天郷の一心たちがまたこれで浪人になるんだろうけど、その辺はもう召し抱えに行くような必要はないよな、秀吉プレイに関しては。そうだな、じゃあ自宅で休養しとこう。よし、じゃあどうしようか。表情まで52日。そうだな、建築は3になったし、弓術軍学あたりをやっておくか。それ前回軍学を失敗してたし、軍学リベンジするかな。弁舌をやりたいから、ちょっと弁舌使えるやつと仲を良くして、あ、そうだ、光秀と仲良くなっとくか。ちょっと難しいんだけどね、光秀と仲良くなるのも。茶席。お、ちょっと喜んだじゃん。まあ多分ね、徳川家の連中と仲良くなった方が早いんだろうけど、どうしようかな。まあ一回光秀と仲良くしとこう。後々のことも考えて。ではとりあえず半兵衛に軍学を習うと。半兵衛。よーし、軍学。これでマックスになるかな。まあ、完璧取れればいけるかもしんないな。あ、開始しちゃった。よーし、問題ねえな。上がるかな。あ、まだか。でも軍学ってこれ以上なんか札あったかな。 あんまり軍学重視してなかったから思い出せん。どうすっか。もう一回軍学受けてマックスにしとくか。じゃあ軍学もう一回。あー、マジか。あれ、うーん、まだいけると思ったんだけど。あー、でも4になった。うん、極めたと言っても過言ではございませぬ。あ、やっぱ札なしか。まあしょうがねえな。そしたらあと11日か。じゃあちょっと薬飲んで、ゲインで、じゃあ仲良くしとくか。そうだな、札持ってない人の札を集めていかないと。道として常にいないな、こいつ。ん？おお、慶喜の自陣か。まあ、これも定番イベントだな。なるほどと。今川家やっぱ衰退してんのか、このパターンでも。まあ、徳川家結構強いからね。やっぱ今川家は吉本死んだら、家臣もそんなにね、悪くないと思うんだけどな、今川家は。結構信長の野望とかで今川家が伸びるのはあんまりないのかな、やっぱ。あんま見たことないもんね。はあ、はあははあ。まあこの辺も定番イベントなんで、サクサクっといっちゃいましょうか。はいはい、これで山形製が出てくると。よし、ご苦労。おお、こんな長ったらしいイベントだったっけか。オブトラマサもね、結構有能なんだけどな、もったいないよな。慶喜も結構ね、ステータス的にはかなり上位の方だったと思うんだけど。まあまあいいでしょう、ステータスはゲーム内でしかわからんからな。茶席。ん？おお、展開がどんどん続いていくね。信玄と元康が同盟を結んだと。しかし武田は今川と同盟していたはずだが。まあね、同盟破棄と。甲子園地方を制覇したことで武田家は戦略の見直しを進めておりました。まあ普通そうでしょう。海もね、取れちゃうからね、今川家取ったらね。氏康は武田との同盟を破棄で、結局北条と上杉がまた繋がったりするわけだな。この辺も面白いんだけど、結局なんかピークは川中島みたいな感じだからな。ああ、もう早い早い。どんどん進んでいく。
おう、で影虎が出てくると。養子なんだよね影虎は。うん、報告ご苦労と。よしよし。で成政は会ってくれねえんだよなこいつ。うん、もういいや、もう成政はいいわ。で森成、お、来た来た。よし、楽勝だったな。お、よし。おお、佐藤上がった。よし。お、記念の盾たちは誠に見事なものでございます。佐藤。佐藤継承後。へえ。これ初めて見るやつだっけ？いや、多分撮ったよね。いや、まあわかんねえや。よし。お、白式か。一番規模の大きい町。おさ、船、足利、博多、岐阜。ああ、博多かな。おーし、よしよしよし。よーし。そう。生意気にも知識試してきやがるな、みんな。なんで知識ばっか試してくんだろうな。ステータス関係あるのかな、そういうのって。よし。うん、伊勢志摩攻略。次鳥羽城ね。まあ順々にやっていくってことだな。まあ合戦の時はね、何も言わないと。いや、合戦を意識しすぎてなんか違和感があるな。まあ合戦は多少気をつけますけど、多分無理っすね。あれだな、美濁音が苦手っていうのは結構有名な話なんですけどね。あの九州人の美濁音の苦手さがっていう、こんなあれだな、はっきりとは言わないけど、鼻から抜けるようにガギグゲ語を発音するっていう、そういう発音方法は苦手なんだよね。声音がそんなに苦手ってわけでもないんだよな。俺が単純に苦手なだけかもしれんな。まあまあいいでしょう、やっていこう。今回はちょっとね、ちゃんと門をメインでやっていこうや。門をメインで、ちょっと野戦じゃあんまり活躍できんわ。徳川家の面々が結構強くてさ、なかなか手出しではできない。おお、また援軍か。おーおーおー、全員入ったね。さあどうしよう。おー自ら来てる。創生で来てるけど、そんな強くないな、やっぱ。ご本人もそんな強くない。小作りもそんな強くなかったよな、多分。見れないか。まあいいや。じゃあもうさっさと前進していこう。で、総大将を打ち取りに行きたいとこだな、これは。ぜひとも。おうおうおお、めっちゃ撤退した。早い。何のために来た、お前たち。当主自ら出張ってきて、その手たらくか。まあ、賢明な判断ではあるけど、なんだ、嫌がらせに来たのかこれ。嫌がらせでしかないな。プレイヤーへの嫌がらせだよな、今。ゲームの進行上特に何の意味もなかった。つか、雨降ってると、雨だとね、縄文爆破できないからちょっときついんだよね。まあ、射撃していこうか。門がガンガン減るから、多分、縄文爆破できれば、もうこの状態でも落ちるんだろうけど、雨が厄介だなぁ。雨止まねえかなぁ。お、半蔵がいた。援軍、ちょっと援軍のメンバー面白そうだなぁ。結構なんか、珍しいメンバーで来てる気がする。おぉ、ちょっと待て、待て。おぉ、来た。俺に来たよ。ちょっと待って、メンバー、半蔵。榊原康政、大久保忠介、鳥居元忠、ちょっとなかなか熱いメンバー、本田正信、面白いメンバーで来てるな、これ。珍しく忠勝とかいないしね。おー、いいじゃん、渋いメンバーだな。このメンバー好きだぞ。さ、で、特技使うまでもないな、教習でいいよな。これで。まあ落ちるでしょう。よし。いい感じに減らしてくれたな、今回は。今回なかなか勲功狙えそうだぞ。おー、これはいけるか？縄文爆破使えないから、
火攻めも使えないから力攻めでいけるかな。いけ、落としてくれ。あっ、くそー、ハンベイかよ。しかもちょっとハンベイの勲功は俺のものってことにしてくれ。アシストしたじゃねえか今。うん、しかし半蔵のこの兵種が足軽っていうのもちょっと違和感あるな。あ、撤退した。マジか、全然全然だな。なんか手応えなしだ。援軍も速攻でいなくなるし。おー、それでも結構勲功はいけてるな。おーし、1位だ。よーし、よかったよかった。はあ、でも二の丸はね、ハンベイに取られたんだけどね。まあ、今回みんな平均して高いな、勲功が。光秀以外はな。お、軍師、いいじゃない。まあ、結構ね、こう、戦闘が多いと、こういう称号も溜まりやすいのかな。やっぱ武士プレイが基本なんだな。札集めするんだったら。うん。忍者の時より、やっぱ、なんか、ゲットできる枚数が桁違いな気がするわ。じゃあ一応自宅行っとくか。と最近、ネネの料理の腕も結構上がってきたみたいで、なかなか回復するんだよね。おー、いいじゃない。かなり回復するようになってきたな。2日。そしたら、じゃあまた、修行と行こうか。どうしようかね。弓術、もう軍学マックスになったし、建築、弓術、開墾あと、医術も欲しいな。どうしようかな。医術か。ちょっとそろそろさ、副業始めたい感じなんだよね。なんか、最近戦闘ばっかで見どころもないしな。ちょっと医術あげるか。まあ、医術指示受けていこう。ちょっとこれもまた久しぶりだからな。まあ、一発で完璧取りたいとこだけど。行くか。開始。あー、ちょっと、あと一個だったな。おお、唐突に仲良くなってしまった。3か。ちょっと4まで上げていくか。表情まで23。まあなんとかなるかな。3日で帰れるかな。ちょっとそこら辺心配だな。ちょっと一回帰ろ。ん？たったの1巻でいいことを教えてやろう。まあ1巻ぐらいならいいけど。あ、天覧試合。天覧試合か。もう無理無理無理。天覧試合は無理だよ、秀吉だったら。まあもうちょい剣の道をやり込めばいけるのかもしれんけど、今の俺には全然無理だな。じゃあ帰ろう。そしたら、表情まで2日か。じゃあそうだな、なんかあげるか。休日あげるか。もうちょいでマックスだし。休日、あ、そうだ。ちょっと光秀との仲は深めておかないとな、毎回。よく来たいなったな。ちょっと仲良くなったかな。よし。どうだろう。そろそろ。あ、ダメか。あと半、0.5 あったら教えてくれそうかな。あと1回ぐらいかな、そしたら。よしよし。じゃあ、牛一に弓習うか。休日。ん？あ、もうあと20日か。あと20日。15日でできるやつっつったら、能力めっちゃ低いやつ。足軽いけるかな。あ、鉱山やっとくか。鉱山でいいかな。鉱山。おっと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 。浅野長吉。鉱山教えてくれ。よし。ちょっと今回完璧出したいな、これは。ちょっと2回ミスったな。まあまあ、いいか。よし。世割下水。秀吉は大阪の町の開発に際し、下水門の整備に尽力したと。町発展で有効。こういうの持ってたら多分商人だと使うのかな。まあ、いっか。あと5日か。じゃあまた仲良しタイムだな。
お、よし。ん、表情か。よし、多分また次も戦争だと思うけど。